田愛選手の対戦を受けました。全日本選手権ではまだ1回も負けていない小山、決勝の相手は第6シードの坂田です。優勝候補ナンバーワンの小山ですが、立ち上がりリズムに乗れません。坂田に2ゲームを連取されます。しかしこの大会6連覇中の小山はここで踏ん張ります。続く第3、第4ゲームを取って勝負を振り出しに戻しました。第5ゲーム、小山がリードしましたが、坂田粘り強いラリーで小山のミスを誘い逆転します。結局坂田がゲームカウント3対2で勝ってこの大会初優勝。小山の大会7連覇はなりませんでした。